こちらにあります、この建物は豊橋市公会堂。これの建っている敷地が吉田城のお城の中でして、多分土地が余ってたからそこに作れたんでしょうね。吉田城の城下町として発展したこの豊橋市は、江戸時代からかなり賑わっていたそうです。町の中でまた、旧東海道は国道1号線と路面電車を通り過ぎます。この路面電車の止まっている駅を久田木駅と言いますが、まあ、多分ここに考察場かなんかがあったから、それで札木という名前なんでしょうね。さっき吉田塾の本陣の跡もありました。本陣は今はうなぎ屋さんになってましたね。ここからは東海道は今度こっちに折れると。ここが東海道です。ちゃんとね、道路の目印が立ってるんですごい助かりますが、町がやっぱり入り口と出口付近のところでジグザグに折れてますね。どこもそうなんでしょうけど、お城も守らなきゃいけないからね。豊橋は明治になってから鉄道が来ましたんで、その鉄道駅、新幹線もやってくる駅の方に行くと町の立派さが分かるんですが、旧東海道は駅の方は通らなかったみたいですね。寄り道もしないで過ぎ去っちゃって、なんか豊橋市民には悪いような気もしたな。動画を見ててね、うちの地元が出るって楽しみにしてた人もいるんじゃないかと思うんですけど、さて今渡っておりますこの橋ですが、これを豊橋と呼んでいます。もともとこの豊川にかかっていた橋に対して豊橋と呼んでいたのですが、まあ、これは別に吉田の名前とは関係ないわけですね。これなんでかというと、なんか他にも吉田という町があって紛らわしいんで、吉田は豊橋に改名しなさいと明治政府に言われて変えることになったそうです。ここから今通り抜けてきた吉田塾、豊橋市、これを一望することができます。中心部は右手ですが、その中心、駅の方からは少し外れたところに、ちょっと反射してて私には見にくいんですけど、これですね、ありました。これが吉田城です。ところで交差点には豊橋と書いてあります。正式名称は豊橋らしいんですけども、これはちょっと豊橋って言ってしまうとどこのことを指してるのか分かんなくなりますから、区別のために豊橋と呼んでるんでしょう。江戸時代にはあそこを越えるためには船渡しまたは歩いて渡るみたいなことを言いそうですけど、実はですね、あの豊橋に関しては江戸時代から存在していたそうです。ずっとありまして、東海道の中でもかなりの名だたる橋だったそうです。明治時代になんか新しいのになって、それから町の名前も豊橋に変わったそうですね。橋で渡る大川ってのは昔の人にとっちゃ新鮮な感覚だったでしょうね。さてそれでは豊橋吉田も出発、次は東海道の第35番目、次は五湯ですね。五湯宿です。いい感じの道だ。豊橋市内にこんなところがあったか。この右のやつとかも江戸時代からあるんじゃないですか。ガラスも歪みガラスだ。この辺りは空襲の影響が少なかったんでしょうね多分。その五湯宿まではおよそ2里半もありまして、要するに10キロもありますんで結構遠いですが、ともかく今から渡るのは多分ね、これ豊川放水路だったと思うんですが、東海道線に乗ってると2回豊川みたいなのがあったので、こっちの方が小さいんですけどね。あの豊川の治水のために、もう一個こっちに分流路みたいなのを設けたのが今からおよそ55年前のことだそうです。後ろの車には悪いけど少し内側を走らせてもらおう。身の安全には変えられないよ。なんかあったら最悪落ちますからね、この程度の高さの欄干だと。これ自転車のハンドルにカメラをつけてますんでね。これが東海道本線スピード自慢の新快速じゃないかなと思います。ちょうど名鉄の電車が通ります急行の岐阜行き。これから先は東海道本線ではなく名古屋鉄道線に沿って進むようになります。これが JR 東海飯田線ですね。豊川稲荷の方までアクセスするために引かれた線路ではなかったかな確か。僕のすぐ左に杉山プラスチックの工場があって、めちゃくちゃいいクッキーの匂いするんですけど、僕の頭おかしいのかな。さてもうそろそろ御湯の宿場に着くはずです。結構早いペースで来ました。その手前、ここは国府という名前の何なんでしょうね、町がありますけれど、まだ宿場には入っていないはずですが、まあ多分国府があったんでしょうねここに。であとはなんか市場があって昔から物々交換をやってたとか、そんなこと書いてありましたよ。
愛知県に入ってから二川は良かったんですけど、それ以降はもう旧東海道の趣みたいなのあんまりなくなって、ね、静岡県内の観光案内が豊富だったのに対して愛知県はそこまででもないのかもしれません。さて信号を渡りますと、これが新御湯橋という橋だそうでして、多分渡った先からじゃないですかね、東海道の35番目の宿場御湯宿は多分もうそろそろだと思います。到着と言っていいでしょう。どこが宿場の入り口だったのかよく分かりませんが、やっぱりさっきのあたりで合ってるようです。工場がありますね。なんか飲料水を作ってるみたいですけど、清涼飲料、何を作ってるのか分かんなかったな。立派な蔵のような形、実際に木造なんですね。これは本当に油を作ってたら面白かったんですけど、そうではなさそうだ。なぜ御湯のか、御湯というのかについては知りませんが、ここはもともと東海道の宿場の中でも、割と栄えた方だったらしいんですが、明治になって東海道本線がここよりも随分外れたところを通るようになってしまって、それから発展から取り残されたということです。御湯が東海道の松並木の形をほとんど唯一残すものだという説明がされてましたんで、これは期待がかかります。今までのはじゃあ本物じゃなかったのかって話なんですけど、そして次の宿場は東海道の第36番目赤坂ですが、ハンディもない距離にしてね、だから 1.7 キロぐらい、東海道53次の中で一番距離が短いのが御湯と赤坂の間だそうです。そして両方ともそれなりに栄えたようです。お、早速松が見えてきた。これだな、天然記念物御湯の松並木、天然記念物になるぐらいですからね、期待できますよ。おお、確かに見事な並木だ。ちょっとカメラの向きをきちんとセットしてから行かないといかんな。また私の知らないうちにさっき橋を渡ったところだったんですかね。あそこで浜名湖をぐるっと迂回してきた本坂越え、姫街道が合流してきていたようです。ちなみにこれ御湯の宿場の入り口ということで見ますと、こんなものが立ってて、今虫が歩いてますが、松平丹波守宿宿、どっちでしょうね。これは大名がここへ泊まるということになると、その時事前にもう問い合わせ、ここいついつ泊まりますのでよろしくお願いしますという通達を出しておくので、そうすると泊まる大名のことが分かるから、歓迎何々様みたいなね、そういうのよく出ますけれど、要はそれと同じパターンで宿場の入り口にこうやって掲げておいたものだそうです。暑いなというと、ちょうどこれですよ、曇ります。いや、ラッキーラッキー。素敵な松並木ですね。江戸時代の人たちはずっとこういう景色の中を行ってたんですか。それはそれで景色変わらないんじゃないって気がするけど、景色のいいところには松は設けられなかったでしょうね。さて松並木はこれで全部終わりました。ちなみにバッテリー今ですね 94% 使いまして、残り 6% です。もうじき切れるでしょう。すごい近いものでして、松並木を抜けてせせらぎを越えるともうすぐそこにね、ここが次の赤坂宿の東方の見つけですよなんて書いてありまして、松並木を通っただけでしたね。東海道の第36番目赤坂宿に到着です。ここが赤坂の本陣で、他にも脇本陣とかがその辺にあったというパターンだと思いますが、尾崎屋って書いてあるな。これかな、いやこれ民芸品の店だな。昔は多分これは宿屋としてやってたんだと思うんですけど、今は物を売る店になってると、東海道ではよくあるパターンですが、
こういった古くからの旅籠、旅館というのは、まあ、結構東海道いろいろありまして、もちろんそれぞれが貴重なものではあるんですけれども、江戸時代からずっとあった旅館というのは何度も皆さんにもご覧に入れてきています。しかしここにある大橋屋のすごいのは、まあ、私もつい先日知ったんですけども、5年前まではですね、普通に旅館としてずっと江戸時代から歴史をつないでいたのだそうです。要するに、まあ、これ大体1800年代の頭ぐらいに建てられたんじゃないかと、あそこの解説書きに書いてあったんですけど、2015年までですね、営業しておりまして、まあ、大体少なくとも300年はここでこの建物で営業をしていた。東海道で江戸時代からずっとやっていた旅館というのはこれが最後の一つだそうです。明治時代にも明治天皇がここに泊まったりとかしたほどだそうでして、この赤坂でも名のある旅館だったんでしょう。昔の旅籠屋みたいなのがこれでも数残ります。そろそろ赤坂も終わりかな。ここから先も引き続き上り坂がまた続きますが、まあどうしようもなくきついほどではありません。危ない危ない危ない、カマキリを引くところだった。まあどうしようもなくなったら容赦なく引くしかないんですけどね。さあともかく次の宿場は東海道第37番目富士川です。富士川までは結構距離があるからな、だいたい2人ほどあるそうです、約8キロ。今日ちょっと都合が悪いのは風が向かい風で思いっきり南西方向から吹いておりまして、かなりですね、普通の平らなところ乗ってるだけでも負担になるわけですが、これが上り坂となるとどれぐらいきつくなるか。さっき豊川を渡ったあたりからずっとこの調子です。これから先三河高原というそうですが、まあ、結構な山道の中を走るようになります。東海道本線がこの辺りを走らないのはやはり道が険しいからで、東海道線は蒲郡の方から行きますが、あっちよりはこっち系のが多少は距離が近いんじゃないですかね。知らない間に結構山の方に近くなっていたみたいです。これだけ見たら東海道沿いの景色とはなかなか思わないですよ。まあ昨日の方がすごかったですけど、その点においては昨日ほど急な道ではないはずです。恐るに足りません。ただちょっとバッテリーは変えておかないとな。もう今ちょうど 0% になりました。落ちないと思うんだけど、怖いから下に置いとこう。上り坂に備えてパワーのあるやつに変えとかないと。坂がきついところで変えるのは嫌ですし、道が狭いかもしれませんからね。よし、オッケー。バッテリーを交換してからは向かい風も気にならなくなりました。スイスイ進むようになりましたね。小学生たちが行列になって帰っていきます。この子たちが通う頃は、学校へ行く頃は私は浜松を走ってたんだな。そう考えると不思議だ。やっぱ自分で道どうやって行くのかとかを確認して、それで選んでここでこうやって曲がるんだって時間をかけて進んでますから、これまでのね、日本橋から、まあ、少なくとも赤坂までの全行程どういうところを通ったのかっていうのはなんとなくイメージはできるんですよ。それ全部思い出すことはできるんですけど、でも相当長い距離来てます当たり前のことですが、自分家に置いてある自転車でここまで来られるんだから大したもんだな、電動アシスト自転車ってのは。まあ私も大したもんなのかもしれませんが、今日岡崎まで行くのは余裕ですね。本当はね、今日は名古屋まで行きたかったんですけども、それは昨日豊橋に着いていればの話でして、別に名古屋に行けなくても問題ありません。一応先に言っておくと、明日の目的地は四日市ということになっていまして、四日市に明日中に着ければその翌日またまあ大丈夫かなみたいな、そういう感じなので、どうだろうな、明日も80キロぐらいかけないと四日市まで行かれないんですよ。だからまあできることだったら今日のうちに名古屋に近づいておきたいという思いはあります。そして前方岡崎市の看板が見えます。とりあえずの今日の目的地として設定しております愛知県岡崎市、これに入るということはおそらくここから先は下りなんだな。あー、これ楽だ。
ここにこんな風にですね大木戸のようなものがありますが、ここから先は、元宿、名鉄線にも元宿という駅がありますが、隣までが長いので愛之宿になっていました。その次が藤川です。なんか元宿なんてね、すごい格の高そうな名前ですけれど、正規の宿場ではなかったんですね。柿が今売れ始めているのが横に見えました。愛之宿、元宿は終わりましたが、なおも下り坂が続きます。藤川まではずっとこの調子で行ってくれることを願います。着きましたかね。東海道37番目藤川宿、いきなり出てきたな。ああ、これはやっぱこれが見つけみたいだ。こっちか。ずいぶん狭いですね。特に難所ってほどでもないのに、ここ本当にここは旧東海道なのか。やっぱ宿場の入り口のところだけジグザグの形にしてるんですね。さっきの見つけの間を抜けて、ここでまた右に折れて、もう一度すぐ左に曲がると。こんにちは、すいません。そう書いてあるもんな、ここにね、東海道ってありました。確認したところ、藤川の脇本陣が見るべき名所のようなんですが、もうしばらく進んだところにあるのかな。ゼニア、こんなんあるなと思ってたら、右手に本陣、本陣の脇には考察もかかっていますけど、本陣石垣って書いてある。駐車場があるってことは車を止めて見るほどの価値がある場所ってことだから、ちょっとまずはここへ止まろう。藤川宿の名物はこの石垣だそうでした。奥の山をよく見渡すことができるためにか、もしくは道幅が崖にすぐそこまで狭いので、まあ、うまく土地を盛るためにこういうふうなことをしたか分かりませんが、ここにもともと本陣が立っていて、ここからちょうど奥の山を少なくともきれいに見ることができていたということは事実のようです。実際今でもきれいに見えますしね。まあなんなら今の方がお花が咲いたり畑があったり電車が通ったり、奥の行き交う車もまあなかなかいいんじゃないですか。私はいいかと思いますが、当時ですね、ここにかけた大名と同じように私もここに座りまして、まあのんびり見物と行きたいところですが、岡崎までの間に夕日を浴びながら下っていくのが楽しいでしょうから、このまま続くことにしましょう。名古屋までは無理だよな。行こうと思えば行けますけどね。これなんか不思議なもんでね、最終目的地に着くまではね全然疲れないんですよ。まあ全然じゃない、まあ疲れますけど、まあ普通に行けるな行けるなって感じで、で最後の地、昨日だったら浜松、一昨日だったら静岡に着くと、うわ疲れたわってなるんですね。江戸時代の人はどうだったんでしょう。これまで何度かご覧に入れてきましたこの考察お定め書きですが、これ珍しく藤川には現物がそのまま残ってるそうです。そのままといってももうかなり読めないぐらいに色がかすれてしまっているそうなんですが、藤川の、資料館で見ることができるそうです。ただ残念ながら今日は休館日と。月曜はダメなんですね、東海道の観光は。月曜日は休みにすればよかったな。さてそれでは藤川の出発です。次は本日の目的地としておりました岡崎です。東海道の第38番目、岡崎で終わりにするか岡崎から先に行くかについてはいろいろ考えまして、名古屋のですね宮宿というのはまあ神宮前なんですよね。だからまあ名駅の方までは行かなくていいわけです。それ考えたらまあ行けるんじゃないかと思ってですね、神宮前まで行くことは考えたんですが、やめました。今日はね岡崎までにします。まあ、なぜかというと体をしっかり休めて明日は全開の状態で行こうかなと思って、毎日毎日ふらふらの寝不足の状態で旅行するのは
もしかしたら見えないところで疲れが溜まっているかもしれないなと思ったからです。三河高原、この辺りは随分なだらかだけれども裾野は結構長いようで、大変ありがたいことに岡崎まであとはひたすら下り続きのようです。これは本当に助かるな。この辺り飛行機なんかに乗ってても見えますよ。あそこ名鉄道新幹線が走ってる。あ、この辺は東海道の宿場町なんだな。中部空港に降りるときに、ね、東京から飛行機に乗っていくと見えるんですけど、あまり東京から飛行機で中部空港に行くことはないか。この辺りで急に我が東海道は田舎っぽい見た目になったような気がしますが、昔はそうでもなかったようです。でここで右に行って現在の道路にまた合流しますけれど、こちらはですね音川という川がかかっておりまして、馬がいる。野生の馬ではあるまいな。あ、馬さんこんにちは。草食べてるのね。はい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 、どうぞ邪魔しないんで食ってもらえればと思います。ここ音川は実は江戸時代から橋がかかっていたそうでして、向こうあれがその跡なのかな。立派な石垣みたいのがありますけど、昔からのものにもなんか最近作ったものにも見えます。あれは看板じゃないですよね、多分なんか柵みたいなやつですよね。なんかここにかかってたらしいんですよ。で今ちょうどバイクの人が行きましたけど、私の通ってきたここから向こうへかかっていた、これが江戸時代から明治時代まであったそうです。いや江戸時代から昭和の時代まであったそうです。まあ、現在ではさすがに架け替えということになりまして、新しい橋を私も今から渡ることになります。浜名湖にかかっていたあの橋と同じようなパターンかな。私のこの左側歩道になっている橋の部分は後から増設したものかもしれませんが、コンクリートの様子を見るにね、そんなに最近のものではなさそうですよ。さて今西大平というところに来ましたが、ここはなんかねちょっとした何ていうの、役所みたいなのがあったらしいんですけども、それで史跡になってるんですが、これですねまた一里塚がありました。まあ一里塚はもう何度も皆さんにご覧に入れてますが、上にえのきの木が植わってて、これね、まあ、一律館は何でまた紹介したいなと思うかもしれないですけど、面白い解説書きがあったんですよ。昭和3年に道路改修の際、北側の塚は破壊され、南側だけが残ったのだそうです。ここの大平の一律館はね。だから本当はまあ反対側にも、向こうにあったんでしょう、多分ね。その時に、なるほど、そういう時代に壊されたんですね。だから、やっぱその昭和初め頃にかけて東海道の姿は相当変わったんでしょうねっていうのと、それからね、元はエノキの巨木であったがとありますが、台風でこれが倒れてしまったんで新しく植え直したそうです。で、エノキがなぜ植えられているのかというと、一里塚が崩れないようにしっかり根を張らせるためなのだそうです。なんか岡崎もうそろそろ入るところなんですけど、ずいぶん曲がりくねってんだな。不思議なぐらいにくねってる。それでいてもうじき宿場に入るともなかなか思えないような急な傾斜も続きますしね。何かあるな。東海道はこっちかな。そろそろ岡崎宿の入り口だってことでしょうかね。ちょっと難しいけどこっちまっすぐ行ってみるかって。なんかここに石碑があるらしい。あ、なるほど、あるわ。ここに泊まって見ていいのかな。行けなくはないんでしょうね。なるべく端っこによって国道1号がまっすぐなのに対して旧東海道はとにかく曲がっています。岡崎城下を通る東海道はその曲折の多さで知られ、通称27曲がりと呼ばれていました。27曲がりですかね。これは城内を防衛するための狙いのものとも呼ばれますが、ともかくこれにより岡崎の城下町は東海道筋の宿場町としても繁栄することになりましたと書いてあります。まず次のところ斜めに入ったら左折してお寺を右折、書いてあるだろう多分、さすがに名所にするぐらいだから。幸いなことに私の後ろから来る車はいませんでした。まずここを斜めに入る。これまっすぐ行きたいんですけど、まっすぐではなくてこれをまず右に折れて、曲がってるのが名物だっていうならね、曲がってるのはちゃんと辿っていかないと。この若宮町2丁目に差し掛かったら、なるほど、あそこに東海道27曲がり書いてある。次は 650m まっすぐでいいそうです。はい、続いてまた
出てきた、これを今度は逃げ入れってとても難しいんですけど、次はここ右手に入って 80m 進むと、 80m ってことは次の角ですね。まあ、東海道はさすがに東に戻ることはないと思いますので、この先は今度は左に折れればいいんだろうな。あったあった、これですね。でこれで今度は 660m、 もうそろそろ岡崎塾の中に入ってるんじゃないですかね。左手には岡崎市役所もありますし、町の中心部と言っていいでしょう。東海道の第30、はい、すいません、確認しましたところですね、東海道の第38番目でした。38番目の岡崎宿に到着です。さすが県下でも名だたる都市なだけありまして、立派な建物もずらずらあります。ここがまた27曲がりのうちの一つですが、今のところに案内書きがなかったようだな。私は見落としたのかな。でもこっちにはあるわ、助かりました。まあ多分大昔に建てた27曲がりのあれが残ってたからいらないっていう判断ですかね。今度はここを右へ。当たり前ですが、今はもはや旧東海道とは全く関係なく開発されてると思いますので、見ていても統一的な感じはないですね。駿府とかはそういうのがありましたけど、こんな立派な建物もあるわ。東京駅とか設計した辰野金吾のお弟子さんが作った建物だそうで、1890年に建った、岡崎金庫、それの本店だそうです。じゃあなんでそれが信用金庫資料館みたいになってんだ、おかしいなと思ったらですね、それはあの信用金庫があの建物が解体される予定になった時に、いやいやそれはもったいないと言ってお金出して買い取って、そして保存されることになったんだそうです。さあ旧東海道はここから先さらにこっちへ曲がりますが、ちょうど今岡崎の多分一番の目抜き通りなんですかね、全然詳しくはないんですけども、立派な通りに出ましたので、今日はここで終わりにしようと思います。この通りの名前ですが、安尾通りと書いてある、安尾って誰だと思ったらですね、厚生通りと書くんだそうですが、徳川家康の安と生まれるで、家康の生まれた地がこの岡崎であるから、それを取って2文字厚生とつけるのだそうです。明るいうちに宿場につけるってのはいいですね。東海道の旅をしていた人たちも基本的に夕方で、ちょうどこういう時間でその日の旅は終わりじゃないと、夜は大変ですからね、何も見えないし。家康の出身地っていうことが相当岡崎市にとってはやっぱり誇るべきことなんでしょうね。こんなに凝ってますよ。もちろんこの中に火が燃えているわけではないと思いますが、まるで火が燃えているかのように明るくなったり暗くなったりするこの仕組みは、もちろん橋の両方で行われています。本当に美しいところですね。この景色を見るだけでも岡崎に来た甲斐があります。この殿橋もすごいですが、こっちにもまたすごい橋が2つかかってて、もうちょっと岡崎が有名になってもいいんじゃないかと思うんですけど、まあ、東海オンエアがこの町にはいるからその点は心配ないでしょう。あちらが殿橋で、この奥、夜もライトアップされております岡崎のシンボル、岡崎城です。ここなら岡崎の本陣を名乗ってもいいでしょう。この町を代表するホテルの一つ、岡崎ニューグランドホテルにしました。さてそれで岡崎のお城が見えるいい部屋を頼みました。プレミアムシングルーム、違う、スーペリアシングルームって、ああなかなかいいな、広いね、古風な部屋だなと思ってたんですけど、部屋ってか内装だなと思ってたんですけど、こういうところはねちょっと古風なのかなっていう気がするけども、しかしまあその程度、中はよくリニューアルされておりまして、これですよこれね。で、あ、見えると、お、見える見える見える、透けて見えるじゃないですか。岡崎城がちょうどよく見える部屋ですよ。このお城は周りいろいろ木が植わってますからなかなかよく見えないんですけど、こっからが一番いいですね。
徳川家康が竹千代として生まれ育ち、そして今に伝わる愛知県を代表する都会です。この奥はこれどこだろうな、名古屋市でないことだけは確かだ。近すぎるからね。お、すごい。さっきやったから別にいらないけど、各部屋に消毒があるんですね。なかなかね、各部屋に消毒液を置いてるホテルっては見ませんが、それからこのソファーもなんとなく気になりますが、これ多分ね、これ、あ、そうそう、これやっぱ動くやつだ。動かしたら面倒なことなんか動かしませんけど、多分必要があればこれもまたバッと広げて、もう一個ここにベッドを置くことができる部屋ってことでしょう。ホテルの人の接客も感じよかったしね。冷蔵庫はあれか、無料、自分のやつを入れてました。あとは風呂トイレ、ここはまあ普通かな。見たところ全般的に古めかしい気はするんですけど、でも汚くはないですね。ベッドもなんか、あ、柔らかくて寝心地良さそうだ。このままもう疲れたから寝ちゃいたいとこですが、しっかり体力の回復の源となる食べ物を食べて、それで早く寝ましょう。今日は、明日は名古屋を越えて四日市。夕食はホテルのレストランで食べようと思ったら、やはり月曜日定休ということになっていました。しかしこのホテルのカフェスペース、そこは空いていてすごいですね。だからいつもはカフェスペースも、それからレストランも両方やってるってことでしょう。それでしっかりした和定食みたいなのをいただく予定です。これホテルのロゴマークだな。めちゃくちゃかっこいいけど、お城は多分この位置にはないと思いますけどね。夕飯は食べ終わりました。さっきあれでしたね、大変失礼なこと言っちゃった。オートロックじゃないんですよ。普通にオートロックだった。ただ、さらに打ち鍵をすることができるってだけです。夕飯も食べました。ちょっと肩が凝るんですよ。やっぱもう多分ずっと同じ姿勢で自転車これやってるからだろう。というわけで風呂に入って血行良くしてくれてます。これ大浴場あるんですよ。あ、大浴場あるんだけど、大浴場9時15分から男性でしたね。中浴場ってもあるらしいんですよ。中浴場は多分ね、お城が見えないんだな。ご飯食べ終わると疲れるみたい。このまま寝ちゃいそうですけど、寝てもいいと思いますけど、あっちのちゃんとしたベッドで寝て。このホテル、グランドホテル、ニューグランドホテルっていう割には結構部屋普通なんだなと思って見てたらね、いい部屋はめっちゃいいのもあるみたいで、スイートルームだと、GoTo キャンペーン適用で1人2万5千円っていうのもあったみたいです。1人ですかね。しかもスイート2人で泊まるんで5万、 GoTo キャンペーンしない、適用しない場合は、1人5万らしいです。でも 35% 引きだと思うんですけど、なんでそれが半額になってんだろう。まあ真剣に考えたんですが、風呂に入るのは自分の部屋で済ませることにしました。もう寝ることの方が大切ですから。今時間はね、8時41分、もう寝よう。江戸時代もこういう暮らしだったんだってのはよくわかるわ。要は明かりがないじゃないですか、夜になると。それもったいないですもんね。お、こんな、何？なんか、江戸時代みたいなやつあんの。朝は日が出た時から、夜は日が沈む時まで、それを有効に活用したいものです。で、もう夜になったらやることないから、9時にはもう寝てるんで十分でしょ、夕飯食べたらね。よし、明日は名古屋を経由し、三重県、遠いけど、まあ、なんとかなるだろう。昔は船で行ったらしいんで、その点は昔の方が楽だったのかなと思いきや、そうでもないらしい。でも、このホテルは本当にいいですね。すごいこういう感じのね、シティホテルみたいなの好きなんですよ。ああ、明かり、ここからいじれるか。多分コロナとかで、
利用が減って大変な面はかなりあると思うんですけど、そうだな。いや、末永い活躍をお祈りします。お城を真向かいの至近に見るなんて江戸時代の人にはできなかった贅沢ですよ。そんなことやったらもう許されないでしょうね。ではどうもありがとうございました。